は、一番メインはレフリーですね。もともとタイのボクサーでもらっしゃったし、それからキックボクシングの日本の草分けのそのレフリーもなさいました。そして現在は、ほとんど毎回と言っていいでしょうか、後楽園ホールやいろんなボクシングの試合があるときには必ずお見かけするかと思います。そのウクリッド・サラサスさん、もう日本にいらっしゃって何年ぐらい経ちますか？ちょうど来年50年50年日本にいらっしゃって昭和39年に一番初めていらっしゃったんですね。4月17日東京オリンピック、東京オリンピックの時、数ヶ月前です。数ヶ月前にいらっしゃる、はい、オリンピックは有価数でしたね。はいはいはい。ああそうなんですか。いやもう本当に古いですね。もう日本の長いですね。ですね。でそこでまあいろいろとウクリッドさんのことについてはお話をお聞きしたいとは思ってるんですが、まず何よりも皆さん方もよくご存知かと思うんですけど、タイといえばゾウ、ゾウといえば日本の国民にとって花子さん、象の花子というのがとても私たち世代、そしてその後もとても有名ですね。実はその花子さん、その象の花子をウクリッドさんのお父様が個人的に日本にプレゼントしてくださった。戦後日本、私たち、あれは何年前だったですかね、その戦後ですよね。だから戦後間もなくですよね。花子は2歳でした。花子さんが2歳、戦後間もなく2歳の時、はい、というと現在は90ぐらい、いや、人間言えばそのくらいような感じで、あ、人間人は100歳ぐらい、まあ、現在はもう66です。あ、今66年、はい、66歳、あ、66歳、私が64だから2つ言うな。花子さんが姉ですね。あ、お姉さんですね。あ、そうですか。66歳、花子さん今はなんか当時は上野動物園に寄付されまして、はい、それから現在はなんか違うところにもう高齢だからってことですね、はい、井の頭自然文化園です。井の頭自然動物園文化園というところですか、はい、正式名前ですね。そうですか、はい、ちょうどこれですか、ちょっと説明申し上げます、はい、ちょうど今年ですね、1月20日の日に総花子の誕生日お祝いすることに井の頭自然文化園が決めたんです。あ、それでその誕生日のお祝いにあたって四川文化への園長様からタイにいる弟と弟の家族ですか、はい、とタイの大使館の大使、もしくは大使ご都合悪い場合は副大使ですか、はい、とあと他の大使館の方々と日本にいる私、はい、招待くださったんです、はあ、それで翌日の日21日はい、毎日新聞とかいろいろの新聞ですか、ちょっと、はい、基地乗って、はい、ちょうどちょっと参考ためにはい、21日、はい、毎日新聞ですか、はい、ちょっと出て、ね、ちょうどここは園長さんと、はい、弟と私と、はい、タイの副大使ですか、大使はまだ、はい、前安倍総理タイご訪問の時に大使が一緒いて帰り遅かったんですから不在で代わりに副大使がいました、はい、安倍総理との大使はその時はそうです、あと他の大使館の方々と あとこれコピーですね、はい、事前文化院から弟の方に招待して、ね、はい、私に送ってきた、ちょうど名前の、あと弟が挨拶のタイ語 で、はい、で私は日本語に、はい、通訳をなさってですね、この内容、ああなるほどですね。で皆さんところでコメントも見させていただいてるんですが、立花さんずっと無音ですよというなんですけど、今聞こえますか？大丈夫ですよね。写真、
で、四川ブルゲキからくださったし、花子のこれお祝いですか、はい、これちょっとなんですかこれ花子さんの、はい、お祝いですね。ちょうど100歳みたいなもんですよね、日本で言えば。66歳の誕生を祝ってですね、さら、はい、に日本の中にいろいろの動物園の中に、はい、そうあの年齢が一番あそうですね。日本中にあの象さんたくさんおりますけども、日本中の中で最高齢の象さんなんですね。なりました、はい、で66歳ということでそのお祝いをされるので、ウクリッドさんのお父様がプレゼントされたということなんで、ウクリッドさんと弟さん、タイに住んでらっしゃる弟さんを招待されて、いろんな、その催し物がありましたというので毎日新聞かなんかに載っておりました。ですか、ね、あなるほどですね、はい、でその時のスピーチの内容、ちょっと私も初めてなんですが、ちょっとだけ読ませていただきます、はい、ただいまのスピーチを通訳いたしますということで、ウクリッド・サラサスですということでしたね、はい、皆様おはようございます、花子の66歳のお誕生日おめでとうございます、このセレモニーに、サラサスファミリーが参列させていただきましたことを感謝いたします。花子は64年前に私の父でありますキャプテンソムワン・サラサスが起訴いたしました、その時は2歳でしたが、今年元気に66歳になりましたこと大変嬉しく思います、皆様のご尽力に感謝いたします。当時日本の皆様、特にお子様の心に失われたものがあったと思います、父は花子を送ることで日本の皆様に元気になってもらいたいと思ったのでしょう、その頃の子供さんは現在70歳前後になられて、花子が皆様の心の安らぎになっておりましたら大変嬉しく思います。花子は日本対日台友好の架け橋となり、日本の皆様に愛されていますことはタイ人として喜びでもあります。花子の健康を祈っております。長年日本とタイは政治経済文化において深い交流があります。今後も絆を深めてまいりますよう願っております。最後になりますが、井の頭自然文化園の園長様はじめ理事長様、花子の担当職員の皆様に花子になりかわりまして心より御礼申し上げますということで、シナウェス・サラサスさん、弟さんのお言葉、それをウクリッドさんがこうやって通訳して皆様の前で発表されたということでございますね、はい、でそれこそもう私たちがもちろん小さい頃でしたから、あの象の花子っていうのはとてもやっぱり有名でした。でやっぱり我々世代では本当にほとんどの人がね、その象の花子っていうのはあの知ってると思います。でそれがね、こうやって長年経って私も小さい頃その話も聞いたことあるんですが、その花子を送ってくださった息子さんとこうやってね今話をするともそういうことなんか思いもしませんでしたね。あの花子さんの象の花子のことをいろいろ知った時、実はここに、お父様がここに昔これ白黒の写真ですけども寄付された時の写真がございますけども、どうでしょうか皆様見えますでしょうか。ちょっとこんな感じですかね、こんな感じですね。ゾウさん見えますかね、これはい、今よく見えてますね。左側のコートを着ていらっしゃるのがお父様、はい、そして陰にいらっしゃるのが有名な当時上野動物園の園長さんなんですね、はい、昔有名な方だったらしいですね、はい、で花子ちゃんが2歳ですからまだちっちゃいですね、はい、今はすごく、まあ、60だから64年間日本に、はい、ねえ日本中で一番長寿の象さん、はいはい、本当にそういうことでいろいろとね私たち日本人も心和ませていただいたんですけども、
そのウクリトさんのお父様は国会議員もなさってたとか。はい、顧問ですか、政府顧問と、はい、あとタイの国民党の総裁を、国民党の総裁、務めたこともございました。はい、そのちょうどその後ですね、総裁になった職後、体の具合悪くなって、はい、職長官ですか、はい、という発見されて、それ大手術受けて、はい、ですからもう体がちょっと活躍うまくいかないで、はい、総裁から辞めて、はい、他の方陸軍将軍の方に任命して、はい、その後自分が相談役ですね、はい、やっぱり病気持ってたから、はいはい、そうですね、はい、あと軍人は陸軍のタイですか、だからタイは英語はキャプテンですね、はいはい、将軍、将軍じゃない、将尉中隊、少佐中佐大佐タイですね、はいはい、少佐の手前、はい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 、はい、だから父はもともとは軍隊の学校じゃなくて、フランスの、はい、国費で、はい、試験を受かって、フランスに留学して、それでソルボン大ですか、はい、大学に、はい、ソルボン、はい、科学の、はい、そういう専攻、はい、それでただ父の父は陸軍の中佐、はい、さらに陸軍士官学校の学長、陸軍士官学校の学長さん、はいそうですはい、祖父父の父、はいはいはい、かりますその関係で、あとちょうど父が本当は博士コースに続けたいで、ちょうど世界第二次大戦が始まって、はいはい、やっぱり 国費行ったから、はい、じゃあ政府が呼び出して国帰国ですか、はいはい、帰国してすぐ陸軍の部門に入って、それいろいろ本の中に書いてあります、ね、あはい、その後最後に退院ですか、はいはい、それで今度もともと自分は科学の関係勉強したから、科学のやっぱり人間を起こして会社、はい、いろいろ中にいろんな冒険書いてあります、ね、はい、今度おいおいゆっくり私読ませていただいて、はいはい、その都度毎回、タイナオという番組の中で少しずつ、はい、いろんな話をね、はい、私も勉強させていただいて、はいはい、お話を、そうですね、はい、お聞かせいただければと思っております、はいはいはい、そうですか、そういうそれこそウクリッドさんが小さい頃からお父様が政治家であって、しかも国会議員の、しかも重要な総裁までなさってらっしゃったということですから、まああまり庶民の生活がよくわからなかったかもしれませんね。いや、それはない。だってそういう私もそうですね、昭和46年の時ですか、その乗務員やっておりましたんで、初めて僕バンコクに行ったんですけども、はいはい、まあ、その当時のバンコクっていうのは、タイっていうのはもう高層建築物が ほとんどなかったと思います、はい、全くなんかないような感じがしましてね、もう空港からバンコクの市内に行くのに、みんなこうフラットでですね、はいはい、だからその時代よりももっと前ですからね、ウクリッドさんが日本にいらっしゃったのが、はい、でとても大変なね時代であったんですよね。だからよっぽどの方じゃない限り、あれですね、そのことが当時、昭和39年ですかね、はい、東京オリンピックがあったときに初めてタイのウクリッドさんが日本にいらしたっていうことは、やっぱりよっぽどね、そのご自宅が裕福とか、なんかそういう偉い方のじゃない限り、貨幣価値も違ってましたからね、相当。だから、それをいらっしゃったっていうことは、まあ、私たちはなんか押して知るべしで、なんかすごくよくわかるんですが、最初3分間ほどなんか音声が入ってなかったということで、もう一度改めてご紹介させていただきますけども、このタイナウという番組の中で、メインキャスターとしてやっていただく方がウクリッド・サラサスさんで、この方でございます。お父様が、タイの
今申し上げましたように国会議員をなさって、その国民党の総裁までなさったということです。もう一方は、今日本で、今日はいらっしゃってませんけども、ウクリッドさんが今主になさってるのが、あのボクシングのレフリーをなさっております。昨日もあの試合があったそうで、昨日夜遅くまであのレフリーをなさって、今日またね、お住まいは藤沢の方でいらっしゃったんですかね。どちらですか。前藤沢だった、はい、今あの鎌倉の、あの城めくりですか。そうですか、はい、あ、鎌倉の方にお住まいでいらっしゃいます。でもう一方は、ハマッコムイエタイという、まさにキックボクサーから今横浜に住んでいらっしゃいます、ユタポンさんという方、まあ、とても元気のいい方でですね、まあ、すごいタイなまりの日本語で聞いてるだけでも面白い、すごい元気がいいんですよ。若いしですね、ウクリッドさんは私よりも先輩だったんですもんね。でそれと、タイのバンコクの方では、カモルさんっていう人とジョイさんっていうのは女性の方です。若い綺麗な方です、が、バンコクの方、タイの方のキャスターとして、スタンバイしておりますが、今日スカイプでお二人ともこうこの番組に入っていただくようになってるんですが、なかなかスカイプがあのうまい具合いきませんね。多分、まあ途中で連絡取れましたらまたタイの方とお話をさせていただきますが、今後タイと日本、そして、いろんなゲストの方を交えながらいろんなお話をやっていきたいと思います。でそこで、コメントも時々、見なくてはいけませんね。もう一度ウクリッドさんを紹介してってあのいただいてますんでよろしいでしょうか。おいおい、いろんなお話をさせていただきます。でウクリッドさんと私の実は出会いはあれは羽田空港だったですかね。はい、私があの航空会社で地上職をやってた時に、インフォメーションカウンターにいた時ウクリッドさんいらっしゃったんですよね。はいはい、でその時すっごいあのなんていうんですかね、私もウクリッドさんのこういうお人柄もすっごいジェントルマンです、まさに。でそれでなんかすごく息がぴったしあって、それからですもんね。やっぱりだからすごいですよね。まさに言葉一期一会ですね。そうですね、一期一会でお会いして、でいつの間にかずっとこの40年近く、もう37、8年か40年近くなりましたですよね。お付き合い細い長い細く長いでもたびたびやっぱ離れておりましたしね、はいはい、なんか断るたびとか不思議ですね、なんかあるときにどっかで会ったりとかね。で試合も多分あのボクシングが好きな方はもう本当にね、あのウクリッドさんをほとんど知らない方はないくらいなんですけども、一般の方はほとんどボクシング見られませんからね、きっとあのあれでしょうね、あのご存じないかもしれませんけども、一時あの横浜の方のタイの領事館かなんかなさってましたでした。はい、そうです。あの、はい、ちょうど写真、あの実はあの、はい、偶然の話ですね。あのまずご理解いただければならないのは、タイの大使館ですか、あの本部は東京あの中目黒です、ね。はい、あのちょうどそういうシャロカネというところに迎賓館近くにタイの大使館本部があって、はい、あとタイ大使館のあのいろいろの日本の例えば大きなところ大阪北海道札幌とか、はい、いろいろそういうところ、あの領事館と名誉総領事館、はい、領事館っていう意味はまだ現役あの60歳あ、はい、前の方、はいはい、それでタイの方は領事館はあの任命して、はい、そういう活躍する、はい、なんていうかな、会社いえば、まあ、支店みたいな、はいはいはい、で名誉総領事館はやはりもう定年後の60歳以上の方がなるんですね、はいはい、さらに名誉総領事館は
タイ人は絶対なれない。はあはあ、あの日本において日本人の対象です。その日本のその人物の方は必ず日台関係は関わり深い方、はあはい、または実績活躍の実績がある人、はい、ちょうど横浜の名誉総領事館の方はあの前タイの大使館の東京メコロですか、長年ずっと活躍しての名前山田、正しい山田というですか、その方があのタイの大使館長年活躍して、タイの大使はもう4年交代ですね、はい、もうタイの大使は何十年ですか、ずっとあの山田氏は活躍して、それでちょうど定年後に山田氏はもうタイとタイの外務大臣も何人かもいろいろよく活躍して、はい、もうあの、はい、皆さん山田さんのあのすごく実績と真面目さですか、はい、じゃあふさわしい人物、はい、あの名誉総領事館は、はい、いかがですかということ、それ名誉総領事館は給料ないんです、はい、なるほどですね、名誉だからただ国交の勲章を、はい、いただいて、はい、それで名誉、それで事務所はあのタイの大使館ところじゃなくて違うところ、はい、ちょうど横浜が一番すごく忙しいところ、はい、あのもう人の流れもですか、すごい多いで、はい、ですから横浜で、はい、あの山田氏は名誉総領事館、はあ、元大使をなさってた方なんですね。そうです、はい、ところで、はい、あの何年かなさって小病気になっちゃって、はい、あのあまり体調悪いで、じゃあ山田氏は、はい、私のことも長年知ってたから、はい、じゃ あ, あの、はい、僕の仕事の代わりにあのなるほど、なんというですか、あの、はあ、代表ね、はい、いかがですかって、それじゃあ一応代表は勝手にできないから、はい、タイの大使館の方に了解を得て、それで大使館は私のことをあの履歴書ですか出してみて、はい、あいいですよと、はい、じゃあ山田氏の代わりにあの名誉総領事館はじゃなくて、はいはい、あの副そう代理という、はい、与えられて、で何年ほどなさってらっしゃったんですか。約、ね、2年近く、はい、ちょうど山田氏は、はい、あのお亡くなっちゃって、はい、それで、まあ、私は、まあ、そのままあの代表で続けてもいいけれども、はい、ただ事務所の家賃と全て全部自分出さなければ、その代わり得られるのはビザ料、ね、ビザ料の、はい、あ収入と自分出すのを多いで、ね、分かりました、はい、分かりました、かなりあの専門的な世界に入っちゃいましたからあのやめておきますけど、はい、はい、そうですね、はい、私その時総領事のところに私もお邪魔させていただきまして、はいはい、すごいタイの立派なね、中もすごいあれでしたもんね。はいはいはい。で、要するに、横浜の方のタイの総領事館の方に、で、山田さんっていう日本の元タイの日本の大使だった方が、名誉総領事としてそこでなさってたんですが、まあ、その後釜って言ったらあるんでしょうか、その山田さんがご指名されたのがウクリッドさん。で、タイの国も、あウクリッドさんならばいいでしょうということで、そこで総領事をなさったというようなことで、代表ね、はい、代表をなさってたということでございます。まあそういうとても真面目で、そして本当にもう私なんかこうやって長年時たましか会わないことがあるんですが、会うたびにやっぱりそのウクリッドさんの人柄っていうんですかね、きっと皆様方も今お話を聞いてらっしゃってお分かりだと思いますが、物静かでね、とてもあのジェントルマンでらっしゃいます。だ ところで、まあ、あの昭和その39年にまずウクリッドさんがその当時タイの人っていうのはほとんどいなかったと思いますね。そうです ねましては若い人が。おいくつの時いらっしゃったんですか。19歳。19歳で日本にいらっしゃった、はい、年がバレますねだんだんね。昭和39年に19歳でいらっしゃったっていうことは、だいたい昭和20年生まれか19年生まれの方ですから約70手前ですね。でも若い元気ですよね。でその当時タイから日本にいらっしゃって、
どのように感じられました？まず食べ物とか、タイではすごいやっぱりお坊ちゃまだったですから、いろんな贅沢をなさってたと思うんですけども、はい、日本にいらして感想をまずお聞きしたいですね。食べ物とかいろんなことの。そうですね、まあ、まず日本来る前に、あの 私どもの、 あの父とか、あといろいろの日本の話ですか、あの聞きましたので、まあ、日本という国はすごく食べ物はあの8割魚ですか、好きな国民で、はい、あと肉とか野菜とか、あと麺類ですか、はい、そういうちょっとタイにはない食べ物がいっぱいありまして、特にあの生魚ですね、刺身とかね、そういう初めてでした。はい、タイの人はやっぱり生物は食べないですよね、苦手ですね、暑いしですね、まず火通ってから、あの、はい、食べるですから、生というイメージがね、まあ、生臭い、はい、あるいはないか、いろいろ、はい、あのいろいろ想像して、はいはい、実際日本に来てからある日、日本の人のうちに招待受けて、はい、それで刺身が出たんですよ、はい、刺身歓迎の時は刺身出しますからね、はいはい、まあ、その時大変だなという、でもいただかないと悪いから、はい、それであのその時ビールも出したんですよ、はい、じゃあ一口あの赤いのマクロみたいですか、はい、いろいろ、はい、マクロみたいな、箸取って口開いて、はいはい、いや、あのちょっと噛む大変だ、ちょっと噛むという格好してすぐビールこう飲んで飲み込んだんです噛まずに飲み込んじゃいましたあんまり噛まないね味、ええ、それまた2つ目3つ目食べないといけないから、向こうはどうぞどうぞと進めてくださったから、じゃあしょうがないや、あのもうの 一口入ったまだビール飲んで、ガンガンビール飲んで、だから酔っ払っちゃったんで、その時のやっぱり全部いただかない悪いという、はい、聞いたから、はい、じゃあ向こう喜んで、まあ、全部あの食べてください、食べてください、はい、日本の方は勧めますからね、はいはい、もうビールいっぱい入ってもうビールでごまかして、はい、体の中にあの、そうですね、要するに垂らし込むっていうみたいなもんだったわけですねもうあの噛まずに、どんな感想がありましたか？それであの、まあ、時間経ってから今度なあの1年2年ですか、まあ、刺身という、実際はすごく素晴らしい あの日本の作り方ノウハウですか、もう匂い絶対生臭い出ないですね、それですごく体にいいという聞いたで、もうすごく努力して、まあ、あのちょっと噛むようになって、それあのビール飲まない、少しあのなんか一番合うのは日本酒ですか、お酒なんか、あ、やっぱりあ美味しい、あの素晴らしい食べ物が実感できました。それはだいたい1年2年ぐらい経ってからですか？1年ちょっとくらい、1年ちょっとしてから今ではもうほとんど何人でも、そんなあの自分が食べに行こうとないですね、なんか付き合いで出たら、はい、まあ、いただけることができました、ね、だけどがむしゃらに自分ですね、刺身行こうとかああいうあの誘って行くはしないです。なるほどですねあ、そうですか、はい、ああここで、そろそろ約半分、そうですね、30分ぐらい過ぎましたので、懐かしい、どうでしょう、コマーシャルでも一つ皆さんの方にちょっと見ていただきながら休憩をさせていただきたいと思います。じゃあコマーシャル Q、 よし、はい、で、
tardes, soy Lucía. Bienvenidos a Romina. Desde hace 20 años atrás nos especializamos en comida peruana, haciendo de esta manera felices no solamente a nuestros clientes peruanos, sino también japoneses y de otros países latinoamericanos. Los esperamos. Chao. あの先生、そうです、うちに番組出るぐらいよななんしたけど、食べやすいのかなとこだと思います。これも大丈夫です、ね、もう OK、 はい、OK ですね、yes。 はい、スプーンなまま tayo spoon na yung punta naman tayo sa rabbit tutuloy ito kasi nawalan ako talaga ng si Madam Judith. Bye bye. はい、いろいろな国の、番組のコマーシャルが出ましたけども、はい、そのうち私たちのこのタイナウのコマーシャルも出るかと思いますんで、はい、でそこでですね、今、この番組のコンセプトとして、日本に住んでらっしゃるタイの皆様方、はい、まあ、その人たちもこの番組の中にどんどん来ていただいて、でそしてタイに住んでる、まあ日本に興味を持ってらっしゃる方たちとかタイの人たちもあのおいおいいろんな方たちが見ていただくようになるかと思いますので、まず日本に住んでらっしゃるタイの皆様に対してウクリントさん、タイ語で何かあのお話になっていただけますか。この見てらっしゃる皆さんに話しかけてください、はいはい、ウクリントサラサスですというところから、はい、どうぞ、はい、あまずสวัสดีครับท่านพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งซึ่งอยู่ในประเทศญี่ปุ่นมานานนับเป็นเวลา49ปีปีหน้าก็จะครบ50ปีแล้วนะครับผมได้เดินทางมาประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกเมื่อปีค.ศ.1964วันที่17เดือนเมษายนซึ่งเป็นเวลาประมาณไม่กี่เดือนโตเกียวโอลิมปิกจัดงานเปิดการแข่งขันขึ้นซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศญี่ปุ่นคึกคักมากอากาศในฤดูเมษายนจะเห็นดอกซากุระบานสะพรั่งตามสวนสาธารณะหรือตามสถานที่ต่างๆนอกจากนั้นก็ทีวีของประเทศญี่ปุ่นจากขาวดำเป็นทีวีสีเริ่มต้นในปีนั้นนอกจากนี้รถไฟด่วนพิเศษที่เรียกกันว่าชิงกันเซงนั้นก็เริ่มต้นขึ้นในปี1964ทุกวันจะได้ยินเสียงเพลงมิสเตอร์มินามิร้องเพลงโอลิมปิกเป็นเพลงที่เล่าใจทำให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นมีความคึกคักในงานโอลิมปิกเป็นครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพจัดงานโอลิมปิกขึ้นในภาคเอเชียชาวต่างชาติรู้สึกจะเป็นสายตาถูกจับจ้องอยู่ว่าเป็นนักกีฬาโอลิมปิกหรือเปล่าทั่วมีรูปร่างทะมัดทะแมงก็จะมักจะถูกถามว่าเป็นนักกีฬาโอลิมปิกใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างในปีนั้นเป็นปีที่คึกคักมากในความรู้สึกของผมจากนั้นมา
ผมก็อยู่ประเทศญี่ปุ่นมา3 4ปีถัดมาผมก็ได้แต่งงานกับสตรีชาวญี่ปุ่นそうですね、通訳してなんてコメントできてますから、タイ語ももちろん分かりません。だから時々切って、今大体どういうことをお話になってらっしゃいましたか。まず大体、はい、皆さんこんにちはというようなんですね。僕も皆さんと日本に住んでいる、はい、もう長年、もう今年49年ですか、はい、もう来年もう満50年になります。なるほど。そして、はい、私は来日したのは1964年4月11日、はい、ちょうど数ヶ月オリンピック、東京オリンピック始まる前、はい、その時はものすごく、日本人の皆さんものすごく張り切って、はい、もうすごいお顔、もうすごい歌を南さんですね、はいはい、東京オリンピックという、はい、流して、あと4月だから桜がすごく綺麗で、はいはい、あちこち桜が満開で、はい、それでちょうどその時カラーテレビが始まる、はい、日本が、はい、白く、それで新幹線も始まる、はい、いろいろの始まる年で、はい、東京オリンピックが日本の方々がすごく外国人のことに注目して、はい、ある外国人の方がすごく体好きですか、はい、すごく筋肉痛、あるいはすごく、はい、スポーツマンだろうという、はい、よくは声かけられて、オリンピックの選手ですかと、いろいろ、私じゃなくてね、はあ、そういう雰囲気だったですね。やはりクリトさんから見られても、やっぱり当時の日本というのは全体的に活気とか元気があったわけですね、日本には。そうですね、まあ、東南アジアで日本初の一番最初、はい、オリンピックから、はい、開かれた国ですか、はい、はいはい、なるほどですね、はい、ですからすごく皆さん誇り持ってね、はい、なんかすごいアクティビティ、なるほど当時の日本人はやっぱりその活気があって誇りを持っててっていう、はいはいはい、やっぱ外国の方から見るとそう感じられるんですね、はい、実際そうでしたし、そういう印象、ね、なるほどですね、はい、悲しいかな、はい、今長い間日本っていうのはかなりこう沈んで、はい、もうすごい若い人たちが俺たちで頑張るんだとかじゃなくて、反対にもうこれどうにもならないよと、この景気は良くならないよっていうような、この諦めのムードが多いで、日本は全体的にそういう昔の日本というものを忘れてしまってましたもんね。だからなるほど、なるほど、なるほど。ですからその意味でまた今年ですか、もう今東京シティが頑張っていらっしゃる、はい、まあ、9月発表ですね、そうですね、東京オリンピック、あったらいいですね、はい、まあ、ぜひ、そういう選ばれて、はい、祈ります。はい、ぜひですね、はい、それはもう、はい、とてもとても私たちも望んでることですし、そうですね、はい、そのオリンピックが来て、まだその頃までお互いに元気しとかないといけないですね。そうですね。それこそ東京オリンピックが2度来るのを、ね、クリトさん、外人で会った人がそれを同じ場所で2度オリンピックを経験するっていうのは、それはちょっと大変なことですね。そうですね。人生の中でね、はい、外人として、はい、あるいはもう今、まだ日本の国籍はお取りになってらっしゃいますか、まだ。やはり、まあ、取れなくてももう精神的に、はい、そうですよね、日本人と、ね、負けないと思います。そうですね、本当に日本人よりも日本人らしい、まさにその武士道 の、 まあ、性格をしてらっしゃるって言いますか、まさに義理人情、相手に対する思いやり、すごいその辺のところはもうグリッドさんとこう、ね、いろいろお話をさせていただいたり、この長い付き合いから振り返りますと、本当にね、こう教えられるって言いますか、改めて、あ、やっぱり自分たちももっともっと日本人であるんだから、もっとその武士らしく、あるいは、ね、その何ですか、ウクリッドさんから受ける印象を私たちももっともっと身につけ、それを広げていくべきだなという感じを、よくそういう思いをしました。ありがとうございます。ありがとうございます、こちらこそ。あ、なるほどね。それで今度ちょっともっと簡単で結構なんですけども、タイの
みんなも見てるかと思いますんで、タイの皆さんにも、はい、ましてスタッフたち見てる可能性があります、はい、ぜひまたタイ語でちょっとだけ声かけていただけますか、はい、ジョイさんとかカモルさんたち、他にもタイの人たちいずれご覧になられますんで、はい、ご挨拶をしておいてください。เป็นครั้งแรกในวันนี้นะครับที่ผมได้ถูกเชิญมาโดยคุณทัชชิบานะซึ่งผมรู้จักกับท่านผู้นี้มานานหลายปีแล้วแต่ว่าเราไม่ได้พบกันบ่อยครั้งมิสเตอร์ทัชชิบานะซึ่งในตอนนั้นแกทำงานอยู่ที่บริษัทการบินญี่ปุ่นแอร์ไลน์ที่สนามบินฮาเนดะซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมได้พบกับแกโดยบังเอิญซึ่งตอนนั้นผมทำงานช่วยเหลือเกี่ยวกับท่านเป็นผู้ช่วยเกี่ยวกับกิจการส่งเสริมการท่องเที่ยวอสทซึ่งในตอนนั้นเรียกกันว่าอสทซึ่งมีออฟฟิศอยู่ที่โตเกียวในโรงแรมอิมพีเรียลที่ผมไปสนามบินฮาเนดะเนื่องด้วยทางประเทศไทยได้ส่งชุดลำไทยรวมทั้งมงกุฎที่จะสวมสำหรับลำมาให้แต่ทว่าทางอสทได้นัดกับบริษัทที่จะจัดงานนั้นกระทันหันซึ่งการส่งมาจากบางไทยจวนเจียนเวลามากที่จะต้องนำของออกไปมอบให้กับบริษัทที่จะจัดงานแสดงนาฏศิลป์ไทยซึ่งเป็นเวลาที่จวนเจียนซึ่งเป็นการยากมากที่จะนำของออกจากคัสตอมจากสนามบินฮาเนดะผมได้เดินทางด่วนไปเจรจากับบริษัทการบินจะไปในไลน์ซึ่งเครื่องลำไทยได้ส่งมากับควีนลำนั้นได้พบกับคุณมิสเตอร์ทัชชิบานะและแกเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมากให้ความร่วมมือจนกระทั่งผมสามารถนำเครื่องลำไทยออกได้ทันเวลาสามารถมอบให้กับบริษัทที่จะจัดนาฏศิลป์ลำไทยออกแสดงได้ทันท่วงทีซึ่งเป็นที่ประทับใจผมมากเรียกว่า deep and good impression ในตัวมิสเตอร์ทัชชิบานะมากนะฮะจากนั้นมาก็ได้พบกับท่านผู้นี้แต่ไม่บ่อยครั้งในระยะเวลาประมาณ20กว่าปีที่รู้จักท่านมาเนี่ยนะฮะก็ในวันนี้ก็มิสเตอร์ทัชชิบานะได้เชิญผมให้มาที่ห้องส่งทางทีวีมาเจรจาเรื่องต่างๆคุยกันถึงเรื่องชีวิตความเป็นอยู่แล้วการงานที่ผมปฏิบัติอยู่ในขณะนี้ครับはい大体およそどういう内ことをお話になっていただいたんでしょうか私の名前も結構出てましたけど、はい、まず私と立花さんとの、はい、出会いですね、はい、当時私はタイ政府観光局ですか先輩でありちょっと手伝ってくれ言われてその仕事をちょっとやりまして、はい、ところでタイの何ですかコスチューム、はい、タイの冠タイの民族衣装が、はいはい、タイ政府観光局がある日本の会社がちょっとタイの踊りがやりたいんで、はい、そういうものがタイから送ってきたのは時間ギリギリで引き渡すのは迷わないくらいで、それで航空便は日本航空だったんで、はい、それ私はもう急いで羽田行って交渉しなければならない。それで偶然で係方は立花さんだった、はいはい、初めの立花さんと出会ってものすごく大変ご協力で、はい、ご親切で時間的にすごくギリギリなので間に合ったんです、ね、ああそうだったですか。その引っ掛け例ですね。立花さんと付き合い始まって、それで細い長いでもう20年間ですか。30年ですね。ですね、はいはい、また本日こういう場所ですか。
誘ってくださって、はい、というような内容だったんですね、はい、そうですか、あそういえば嬉しいですね、なんかね、皆さん聞こえましたか、とてもご親切でっていうことでした。立花はそういう気持ちでやっておりますんで、よろしくお願いします。なんていう話をしたんだろう、そこでですね、タイのタイ、まあ、オリンピックとかっていろんな国技ももちろんそうなんですけども、タイの国の得意なオリンピックなんかで、得意な競技っていうのはどういうものがありますかね。またウクリットさんから見て、はい、タイの得意はタックローですか、はい、ちょっともう一回お願いします。タックロー、タックロータックロー、はい、タックローってやつですね、はいはいはい、ちょっとボールみたい、はい、編み物ですか、はい、それでちょっとテニスみたいな、はいはい、ネットあって、はい、それでそういう足で蹴るんでしょ、そうです、パンパンパン、蹴り方がすごく技術がですか、はい、いろいろ全部手の代わりに足ですね、はいはい、そういう使って、はい、すごく蹴鞠ですね、はいはい、蹴鞠のようだというようなこともありましたね、はいはい、ミャンマーあたりにもあるんですってね、そうですね、なんかね、ミャンマー、そうですよね、はい、あ今ミャンマーっていうのが来ましたんで、ちょっと、全般声がちょっと出てなかったということで再度申し上げますけど、実はこの後にあり予定しておりましたミャンマーナウという番組はちょっと都合によりまして来月からスタートするということになっておりますので、ぜひ皆様方予約された方誠に申し訳ございませんが来月からスタートということになりますのでご了承いただければと思っております。よかった、ちょうどやっぱり近くではその蹴鞠みたいなタクローというスポーツっていうのはじゃあタイ他にもこちらの周りの国はどうなんでしょうかね。インドネシアですか、はい、インドネシアラオスとかカンボディア、ああ、まあ、おっしゃったミャンマーもですね、はい、含めて、はい、こういうやはり昔からテニスみたいようなネットなくて、はい、10人くらいも輪みたいですね、はい、それ真ん中がタクロを出して、はい、そういうお互いにもうそうですね、はい、落ちないようにいろんな細かくヘッディング、はい、ヒチやったり、肩いろんなですか、はい、膝、蹴り、タクロよくわかります、はいはい、この周り、ああなるほどですね、はい、今地図が出てるんですけど、はい、この辺のところは皆さんそのタクロというその蹴鞠みたいなスポーツが流行ってると、はいはい、そうです。でも日本も考えてみれば昔平安時代とかそれよりもっと前でしょうか、はい、1000年以上も前からその蹴鞠的なもの流行ってますから、やはり昔からのあったんでしょうね、きっとね。そうですね、はい、で繋がってる証拠だと思います、はい、それで、マイペンライなんて懐かしい言葉がでマイペンライは高くないよって意味だったんですかね。マイペンライって何だったんですかね。大丈夫、あ大丈夫、はい、ありがとうございます。マイペンライ、どういたしまして、マイペンライってコメントが入ってきてますね。でそれとタイはボクシングだろうって言ってますけど、ボクシングもそうですよね、タイは結構強いじゃないですか、はい、オリンピック競技なんかはどうですか。はい、ちょっと僕は記憶がないんで、はい、タイのモイタイはないんですね。あ、ないですよね、国際式です、はい、国際ですね、はい、でもタイから結構プロの世界チャンピオンかなりいるじゃないですか。だからオリンピックなんかも結構、はい、あ、オリンピック有名な人いましたよね、金メダル取って、あ、はいはい、もう大金持ちになって大貧乏になった人がテレビで見ました。はいはいはい、あの人有名なんでしょうね、タイでは。そうです、金取ったのは金メダルですか、3人ですね。そうですね、はい、3人いて、その中で、ね、3人の中で今おっしゃった、ね、はい、有名ですよね、はい、彼がやっぱりもう金取ってからいろいろ国のお祝いですか、はい、といろんな企業ですね、はい、お祝いいただいて、で、まあ、やっぱり友達といろいろ付き合いが多いから、はい、やはり断らない人ですね。何でも受けちゃうんですね、はいはい、でそして最終的には騙されて貧乏になっちゃって今はどうなんでしょうね、その人は少し頑張ってるんですかね、まあ、なんか噂、ほどほどにですか、ほどほどにやってらっしゃる、はい、なるほどですね、なるほどなるほど。あ、先ほどの競技のタクロー、あ、日本ではセパタクローとかってそういえば言ってましたね、セパタクローと言ってました、はい、でそれと
タイで有名なタレントさんっていうのはどういう人たちがいらっしゃいますかね。あるいはタイ人が知ってる日本の有名なタレントさんとかって、あの時々タイにお帰りになられるんでしょ。はい、ちょっと帰っても、もう短い期間ですから、はい、ああちょっとだけですもんね、はい、ほとんど、まあ、仕事のそんな話はなさらないですね、はいはいはい、今度はスカイプでタイ の彼らとジョイさんとカモルさんにつながった時、はい、またタイで超有名な人、それと今度は日本人がタイで超有名な人とか、はい、まあ、そういう話もいろいろお聞きしてみたいなと思っておりますけども、はい、どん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 結構時間も過ぎてきました。あと7分ほどになってきましたけども、なんか何ですか、ウクリッドさん、なんかもっと日本の方とか日本に住んでいるタイの方たちに何かお伝えしたい、ご期待なさるようなことって何かございますかね。一緒にこう日本で住んでらっしゃる方、それこそこれからまた日本に住んでらっしゃる、ね、タイの人たちもご覧になられると思うんですけども、まさにウクリッドさんが草分けですもんね。今年で50年だったですかね、日本に来年で今49年。ねえ、あ、猫ジャンプなんていうのを言いましたね。ね、私はたまたまあれで知ってるんですけども、はいはい、猫ジャンプってタイの若いバンドかなんか、あれ女の子たちかな、そういうタレントなんかご存知ありませんか。失礼申し訳ございません。全然もう今日本人ですもんね。49年住んでらっしゃるから、はい、猫ジャンプってご存知ありませんって、そうだと思います。私より詳しいです、ね、そうですね、私の方がちょっぴり詳しいかもしれません。時々タイフェスティバルでいろいろと向こうのタレントさん来ますんでね、はい、さあ、それではあれですね、もう今日はウクリッドさん、これからこのタイナウの番組を引っ張っていただくウクリッドサラサスさんについて、いろいろ今回はお尋ねさせていただいたり、皆さんに、ご紹介をさせていただきました。次回はまたこのムーパル .jp の公式ページで、来月は何曜日の何時にやるかはお知らせいたしますので、ぜひそれを調べてまた次回ご覧になってください。アシスタントにはミスタイランドジャパンという日本のミスタイランドをなさった、まあ、とても素敵な女性の方ですけども、次回からアシスタントとしてお迎えすると思いますので、こちらの方もぜひ皆様方お楽しみください。それではウクリッドさん、これからもよろしくお願いします。今日はご苦労様でした。どうもありがとうございました。